ごめん、ちょっと安いかもしれない。今週のこれ。全然してない。オッケー。行ってきましょう。すまん。You require 63.ダブルスクリケットになります。ありがとうございます。
Keep trying. Two marks.シングルスになります。増えた。おい。沙織ちゃん。沙織ちゃん頼むね。20は入る。そうしてる。わかんないけど。入るよ。シングルスは。沙織ちゃんいつも。いつも通り出てきてない。見ろ、わかる。いけるの。よし、大丈夫。狙いすぎない。ここお願いします。忘れます。忘れた。
答えが先行でしたね。お願いします。お願いします。
require 69. これどうしようね。ブルインナー好きに言って。無理。あと。You require 25. 惜しい。You require 40. のりちゃん出番だよ。おのり出番よ。すいません。クリケットシングルスです。絶対ね、シュウさんだから。そらシュウさんそうだよ。当たり前、シュウさん想定で当ててんだよ。絶対そうだよ。柴田純平大盛りで。しゃあ。7打てばいける。8でしょ。先行6段いける。無理それを。Layer 2. Layer 1. お願いします。半端やないこれ。Game on. ナイス
入るから大丈夫。Player one. Come on. Okay, okay. Player two. I go. Cork one. 恵比寿店公演スタートになります。皆さん逆に。楽しんでおりますよ。Game on. Come on. おお、なんか全然 OK。やってる。見てる見てる。はい、OK。オッケーオッケー。
し惜しい。いや、あれはもうよかったよ。しょうがない。フリーズ501ダブルシです。はい、香りゆうやです。どうぞご利用、今日満室お願いします。フリーズね、フリーズってダブルいいね。ダブルいい、ダブルアート。のせばね。右手が痛すぎる。集中すれば入る。おい。ナイスタッチです。ナイスタッチです。めっちゃ良かったよ。マジでナイスタッチ。いや、マジで超打ってくる。いや、メガネ同士負けたくなかった。ナイスタッチです。ナイスタッチ。右手で超タッチ。ジャパンみたいだった。いや、マジで超見てて楽しかった今。まだですね。Player one. Player two. おい。おい。そういうのいらなかったんだけど。Player two. そうですよ。はい、頑張ろう。センキュー。Court one. お願いします。お願いします。さあ、よろしくいこGame on. ナイスタッチ。
きないのに。いいよいいよ。You require 153.
さあ、ゴー。練習トップ。開く系のいつも変わらんよ。You require 60. いいよ、いつも通りで。You require 10. 決勝戦優勝は